じゃあね、ちょっと取ってきた貝を、こうやって今、洗ったんで、これから、ちょっと新しく。よし。このままでいいのかな。こうやってね。ちょっと弱火で。ちょっとずつね。じゃあまず。これから食べれそうなやつから。すげえな。取ったばかりだったらそのまますぐねできたと思うんですけど、で一杯飲みながら。どうだろう。これももういけそうな気がするね。割れた。ちょっと強す、火が強いのかな。ダメだな、これ。ちょっとね、多分食え。食べてみましょうか。これ絶対いけるっしょ。今まで生きてたやつ。うまい。完全にどうも切ってない。これはどう？こっちもうまいな。蓋がついてる。ちっちゃいけど食えるね、全然やっぱ。思った通りだね。これでもやっぱちょっと火が強いのかな。ちょっとね。この海タニシちょっと多分そっくりなんだけど、多分海タニシっていう貝だと思うんですけど、ちょっとね、海タニシちょっとね、これいけるのかな。もうちょっと。これ
れ全然。そんなすぐ焼けんの？どれぐらい焼けるの？あ、もうこれいきます。これ絶対うまいわ。これ何？あ、うまい。さあ、うまいな。これでも取るのが大変だな、逆に。やっぱ同じだ。やっぱこれ行き過ぎはダメなの。あ、なんか飛んだ？これ食える。あ、これうまいな。飲みたねしやっぱうまい。なんだこれ。いや、やっぱ焼くと身がちっちゃくなるな。どこにでもいる貝なんだね。はい。多分ね、こっちの平らな平べったい方は定規みたいなので簡単に取れるんで、多分おおほほ。貝集めるよって。おお。さあどれぐらい。終わってる。こいつを食べてる。結構これでかい。おお、これでかい。ちょっとでかいの嬉しいね。早くない？そうだね。中入ってなかった。もうちょい弱火でいいのか。熱っ。こいつがな、さっきから出てこないんだよな。
おお。普通の、なんかこう、貝、やっぱ、貝っぽいね。おお、すごい。こんな、ちっちゃいけど。うん、うまい。蓋が。うん。絶対にね、ここら辺もいけんだよな。こいつと、こいつと。お、これいけるっぽいね。貝いいね。これいけるな。すごっ。ああ、もったいない。飛んだ。どれがいいの？ダメなの？うん。どれがピシュンって跳ねたの？うまかったけど。よし。おお。ほら。ああ、やばい。ミスった。あ、うまいな。うん。うん。もう蓋なんだよ。お、ちょ。これはもう大丈夫。これなんだよ。完全ブロックしてる。あ、そっか。ブロックしてる。ちょっと入れながらダメなのかな。気抜けてるやつがいてね、一番。うん。
うん。うまい。よいしょ。あれ、今どこにあ、ちょっとね、これぐらいのサイズで。これも OK かな。あ、でもこれ微妙だな。いきなりバッチン作るからな。怖いんだよ。もうちょっとやりたかった。ちょっと生のなんだよな、中にな。俺、これ、乾いてるし。あ、違う。これがさっき飛んだやつか。